広瀬健三さんにお目にかかりたいんですが。どなた様でしょうか。青木理香と申します。今来客中なのでお会いになれないそうでございます。ご用でしたら会社の方へお越し願いたいと。お前さんじゃ分からねえよ。君何をするんだ、困るじゃないか。来客中ですか。何の用だ。やいてめえ、それでも日本人か。アメコーの餌食に日本の女を売り飛ばしやがって。静かに静かに。あなたどうか。いや何でもない、商売のことだ。心配はない、あっち行ってなさい。そこを右へ。どこへ連れて行くんだ。そこだ、おめえさんの人が待ってるんだよ。お客さんだよ。おめえさんの恋人だよ。うん、広瀬さん。おめえさんが可愛がった女だぜ。逃げることあるめ。金なら出す。いくら、いくらいるんだ。この女はおめえに連れてここまで落ちたんだ。外人相手のパンスから今じゃフローニー相手の夜の女だ。おまけに麻薬中毒、梅毒と麻薬で頭をいかれてる。おめえのあの平和なご家庭、この女は引き取ってもらうじゃねえか。え、おい。今日は返してくれ。いずれ話はつけるからな。頼む、返してくれ。ママに別れのキスをしてやれ。それを。ママ、お前さんが毎晩抱いて寝た男だ。キスをしてやんな。広瀬さん。くねえよ。広瀬さん。離せ。広瀬さん。くねえよ。